けるわけにはいかん。これで終わりだ。邪魔をするな。帝国。帝国。
れにしちゃ上等な。かの者たちを癒したまえ。ラングリッサの輝きが増し、来なさい。神よ、我が身を捧げます。我が名はカオス。貴様が混沌の主だな。カオス。混沌の貴様の神こそが我ら。いきなり現れて失礼な物言いですわね。ああ、混沌の神だと。ならばお前も殺し、私が新た。面白い。さすがは混沌を体現せし。我が名はカオス。取るに足らぬと教えてやろう。
混沌の受け入れよ。その程度か。私たちの邪魔をするなよ。魔力の本流よ。その程度か。